こんにちは、4ギアの中村です。今日はですね、大工の基礎を学ぶの実技の祝日継ぎ手の中から細穴ですね、を作るというのをやりたいと思います。で、前の動画で、のみの練習として細穴を掘りましょうというのをやりました。で、それはのみの練習です。のみってこうやればこうなるんだなっていう練習として細穴を掘ろうというのをやりました。で、今回はドリルで下穴を開けて穴を掘っていくということをやります。なので実際にのみだけで穴を掘っていくっていうのは今の時代ちょっと非効率すぎますよね。なのでドリルを使って穴を掘っていくと。でさらにもう一個角のみという道具を使えば、もっと簡単に掘れます。のみ使わなくてもいいよっていう形ですね。でも穴は掘れます。ですが、角のみ持ってない方とかもたくさんいると思いますし、まずはドリル、現場でもそのドリルで穴を開けるってこともありますので、まずそのやり方の方を、ちょっと覚えていただければ、何かと役に立つかなというふうに思っています。はい、では、よろしくお願いします。では穴を掘っていく手順を黒板を使って説明したいと思います。でまず、穴を掘るときドリルでこうやってブリブリっと穴を開けるんですが、大体現場だと30ミリですね。これ30ミリ、30度90なんですけど、30ミリのドリルで一発でいくということがほとんどだと思います。でただ慣れないうちはとか、あとはちょっとでも曲がると内が傷ついてしまうので、僕とかは28ミリとかで開けます。はい、そうですね、ちょっと手間なんですけど、僕はそういうふうにやってますということです。はい、でこれ大切なのが、このドリルでどんどん穴開けて掘っていけばいいっていうだけじゃなくて、これにも順番があるんですね。なのでその順番の方を説明します。まず最初にここ、手彫りの時と同じようにこのラインに合わせてのみを立てます。でこれは別にカッターでもいいです。でまずこの切れ目を入れてあげます。でこれを入れないでドリル一発ダーっていくと、この際のところとかメリメリメリっつってこうパリッてまた取れちゃったりするんですね。でそれを防ぐためにまずのみを立てます。で、次にまずここですね、角で、また次ここ、あと真ん中は入るだけ入れるっていう感じです。でこの端から入れるっていうのがとても重要です。で上から順番に入れてくって、ここ最後微妙だな、入んねえなみたいな感じになっちゃうと困るんですよ。その中を取るっていうのは比較的簡単なんです。ポンってやれば取れるので、大切なのは角ですね。この角を取るというのが大事なので、まず角を入れて、それから入れれるだけ入れるっていう感じで掘っていきます。でドリルを入れた時点で手彫りの時の荒彫りが終わってるっていうような感じになるので、あとは、仕上げていくという感じになります。はい、ということで、では実際に掘っていきたいと思います。ドリルですね。ドリルは、25ミリから30ミリぐらいのものを、用意していただければと思います。はい、では墨付けの方をしていきます。まずセンターですね。センターの墨を書きます。ちょっと見やすいようにボールペンで書きます。まずセンターの墨を書きます。センターに45ミリを合わせてください。で、45ミリとこっち側が90ですね。90をつけます。で、差し金でこっち側にかけて、真ん中辺でこういうふうに引きます。でこっち側もこれぐらい書きます。はい、そしてこっちから材料が105なので 52.5、 こっちも 52.5 つけます。でここに差し金を今こっち側を合わせてます。ここのラインにとこのさっきの 52.5 のラインを合わせて、ここでですねこっち側を引きます。センターから15ミリずつの墨を描きたいと。で今度は、そのさっきの 52.5 のチェックしたところと、ここですね、こことここにこのライン手前を合わせて
今度ここのラインを引きます。はい、でこれで、90ミリの、30ミリの穴が開けました。はい、では穴掘りをやっていきます。まずのみを立てます。こんなもんですね。軽くトンと、切れ目を入れてあげます。でドリルを入れます。これ27ミリですね。でこれも角からですね。で角からこの辺を芯書いた方が分かりやすいかもしれないですね。これまず芯も書きましょう。そしたらドリルのセンターの場所が分かるので。はい、でこのセンターに合わせてこういう感じですね。で掘っていきます。でまっすぐでだいたい深さを今3センチぐらいですね。もうちょっと節かな。大丈夫か。今ので45ミリ。もうちょっとですね。今で50ミリくらいかな。はい、でこれで50ミリぐらいの穴が掘れました。はい、これちょうどこれが50ミリぐらいになってるんですかね。ですね。はい。で次にこっち側ですね。反対側の角に入れます。さっき言ったのこっちから順番に入れてってこんな辺かみたいな微妙だなってなると困るってことですね。なのでこっち側の角から入れます。近い。これあとドリル持ち上げるときに逆回しよりも同じ方向でうまくこう上げた方がゴミいっぱい出てきます。なんていうのこう入れてこの逆回転で出すんじゃなくてこの沈めていく方向でこう上げていくとゴミがきれいに出てきます。こんな風にですね。するとこういう風に見えるかな。これゴミがほとんど入ってないですよね。今やったのはこう反対回転にして上げるんじゃなくて回しながら沈めながらグッて上げるということすると中のゴミがきれいに取れます。ちょっと
難しいというか説明しながらやるとってなるのであれですけど、はい。で今だいたい深さ5センチぐらいの穴が掘れましたと。あとのみで仕上げていきます。まずこっち側繊維方向、これも、炭から、12ミリ内側に入れたところを入れます。これもいきなり炭一発でいっちゃうとのみが転んでいくので、で今度幅広い方ですね。もうこれで飲みの時の粗彫りと同じ状態がもうこれですぐできちゃうという感じです。であと仕上げていきます。で繊維方向から仕上げていきます。入れる時はここ見ながらですね、このラインとこのラインを見ながらまっすぐに入るように彫っていきます。これもここのラインですね、ここのラインを見ながら真上から体をまっすぐ上にしてこのラインで見ます。で次にこっち側の幅広い方を取ります。で、最後にのみで手でですねこうやって仕上げていきます。仕上げていきます。
定規で90がどうか残しがないか確認してください。中の細かいゴミですねの方を取っています。でこの定規こうやって当てて確認してるんですけど、慣れてくると見ただけで大体分かるようになってきます。でもその見て分かるぐらいになるまでは、こうやって確認して、あ、これがまっすぐな状態かっていうのを見ては測ってようにした方がいいと思います。その方が目が閉ざすというか、そのパッと見てあれなんかおかしいっていうのは、繰り返していくとだんだんすぐ分かるようになると思います。そうなんですよね。だから最初僕もまっすぐ掘ったつもりでもお前めちゃめちゃ曲がってんじゃないかみたいに言われて定規当てたら、あ、本当だ曲がってるみたいなことがやっぱりありました。なので一人でやってるとそうやって注意してくれる人いないので、そういうふうに定規とか使って確認するようにしていくっていう方が大事だったかなと思います。だから教えてくれる人がいるっていうのは、リアルにですね生で教えてくれる人がいるっていうのはすごいありがたいことですよね。はい、これでだいたい完成ですね。はい、はい、これで完成です。これが手彫りした時の穴ですね。のみの跡がこう斜めに入ってて、でこっちが機械インパクト入れた方の穴です。はい、でこの奥にドリルの穴があるって感じですね。でも細穴出来上がった細穴としてはどちらも同じです。ということでインパクトドリルを使った、細穴の作り方でした。で練習としてののみの彫り方とは別にこの機械を使った細穴の彫り方ですね。でこれとは別に今度道具学の、電動工具の角のみっていうところで、実際に角のみを使った細穴の彫り方ですね。でそちらの方も、今度やってみたいと思っています。はい、ということで、細穴の彫り方でした。はい、ではありがとうございました。